秀島俊之は、日本の政治家。佐賀県佐賀市長。佐賀県佐賀市本庄町生まれ。佐賀県立佐賀高等学校、熊本大学法文学部法学科卒業。1966年、佐賀市役所に入庁。佐賀市民生部保健年金課長や環境課長、民生部次長、消防庁、水道局長を経て、2003年より、 佐賀広域シルバー人材センター事務局長。翌2004年より、常務理事を兼任。2005年10月、佐賀市、佐賀郡諸富町、大和町、富士町、神崎郡三世村の合併に伴う新、佐賀市の発足に伴う佐賀市長選挙に無所属で出馬。合併前の旧、佐賀市長であった木下敏幸を破り、初当選した。2007年10月1日、 佐賀郡川添町、東横町、久保田町を佐賀市に編入。2009年、佐賀市長再選。2013年6月7日、佐賀市議会本会議において、10月の佐賀市長選挙に参戦を目指して立候補する意向を表明。10月20日投開票の佐賀市長選挙では、元参議院議員の川崎実のるら3人の対立候補を破り、参戦。 2015年の佐賀県知事選挙では、自由民主党本部や首相官邸の主導による元、武竹尾市長の日渡し圭介の擁立に反発し、元、総務官僚の山口幸義を擁立。山口は日渡しを破り、初当選した。2017年6月14日、佐賀市議会一般質問において4選を目指し、立候補する意思を表明。 同年10月8日に告示された佐賀市長選挙において立候補を届け出た者が秀島のみであったため無投票での4選が確定した。2021年3月11日の市議会で次期市長選挙の不出馬を表明。ありがとうございます。